You're listening to Shibuya Cross FM.みんなこんばんは。月に一度のお楽しみ。火曜の夜はせーの昭和アラモードをお送りいたします。さあこの番組は、昭和レトロの流行ワードエモいをピックアップ、昭和の懐かしいアイドルソングの生歌コーナーやロングセラー商品クイズ、そしてピックアップゲストも登場し、楽しさいっぱいなスペシャルアラモードの世界をお届けいたします。今夜も昭和アラタイムをいっぱい満喫してくださいね。よろしくお願いします。はい、私はアラモードガール1姫さゆこと姫木さゆです。どうぞよろしくお願いします。ありがとう。呼び捨てはい、どうぞ。アラモードガールにひかるちゃんこと滝川ひかるです。ひかるちゃん、滝どういうこと？滝からひかるでしょ。そう初めてだね。はい、そしてはい、アラモンドガール3千鶴姫こと森本千鶴です。よろしくお願いいたします。千鶴姫森フォレスト森。いや英語で言えばいいってもんじゃないからはい千鶴姫です。アラモードボーイ4やいちことやよゆとです。はい以上。はい君らさ毎回さなんかないのね。じゃあこれでねお届けしていきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい、今日はギャラリーもとっても多くてですね、若干の会社帰りの方が多いので、しかも礼儀正しくもう手を前に出してきますね。ありがとうございます。社長の言葉でも聞くかなって思いますよ。本当にお利口さんな感じの方々ばかりでございます。はい、ありがとうございます。さあ、今夜もですね皆さんからのメッセージを大募集中です。はい。今夜のメッセージテーマは理想的なチョコの渡し方、もらい方は、あなたのメッセージの答えをぜひ教えてください。もちろん質問や応援メッセージもお待ちしております。宛先はinfo@ 渋谷クラス M.jp です。そして今回も送ってくださったメッセージから1名様に昭和ら賞として昭和らオリジナルステッカー&サイン入りチェキをプレゼント。ぜひ郵便番号、住所、名前を書いてたくさんのメッセージをお待ちしております。はい、ということなんですが、今日はですねもう本当に礼儀正しいアイドルちゃんがね、これから出てくださいます。そのアイドルちゃんたちがですね皆様からのメッセージを選んで昭和ら賞というのがね、発表されますので、ぜひ見てらっしゃる方、そして外にいらっしゃる方々も聞いてます？はい、ぜひともですね例えばですよ、彼女たちからもう終わってしまいましたが、このバレンタインでねなんかこういう理想的なチョコをもらえたらいいなとか、そういうのをなんか書いてもらえたらとっても嬉しいです。渡し方もね、あると思うし、僕もらえた方はいっぱいありますよ。本当に今日はパラダイスだね。いや本当最近僕男一人ですよね。そうですよね。そうなんですよ。いつもパラダイス緊張するんですよね。でも緊張すぎて耳めっちゃ触ってますでも大丈夫ですよ。ほら外にはいっぱいのね男子が見に来てくださってますから。入ってきてくれって思ってるもうねガラス1枚でちょっと違いますけれどもね。そうなんですけどね。はい。この寒い中を外にね待ってて見てくださってる方、本当にありがとうございます。だからこそ外は寒くても見ているだけで心が本当にホットになるような、そんな番組にしていきますので、どうぞよろしくお願いします。はい、それではこの曲からスタートしていきましょうか。はい、姫木さゆで真夏のベル。真っ赤な太陽、情熱の花、汗ばむ素肌にまとわりつく指先、胸の奥の薄きあなたには隠せない、窓の外には照りつける日差しが、部屋の中には昼下がりの秘密が、熱く甘く
心の叶をほんのりみたいな後味残して涙の太陽サザンウィンの絡まる吐息に満たされてく感情溢れ出した心あなただけ感じた姫木さゆりで真夏のベールをお届けいたしました。昭和のバレンタイン曲の代表、一人で歌うより何人かで歌うと楽しいかも。3人でラブを込めて歌います。国生さゆり with おにゃんこクラブでバレンタインキス。ありがとはい、それではここで1曲お届けいたします。コイトシングスでスタイル、どうぞ。空の下のことならなんだって大丈夫行こうもう一回飛ぶよ風を感じて逃げてきた分だけちょっとしんどいけれど自分らしくあることここに甘えない脳がきよりも君を鳴らしてゆこう It's funny my darling 輝いてこの世に溢れる素晴らしいものに触れて泣いて生きてゆく孤独の夜涙の目優しい君がいるこのままここで待って夢の終わりをじっと見届けるほどの勇気はないよ一人でもいいさでも誰かに必要って言ってもらえたらファニーマイダーリン素敵じゃないゼロから1に理由なんてないやるかやらないかそれだけ晴れ渡る空眩しい太陽答えは君の中スタイルをお届けいたしました。う。すごい爽やかな歌ですね。ありがとうございますありがとうございます。さ今あということで、食ってた？大丈夫？大丈夫大丈夫。ね。うんあ、なんスタッフさんのタイミングがあ声がそう乗らなかったちょっとね、不慣れなもんですいません。本当に何回目やねんな。今日緊張すんねん。うんそうね、ギャラリーがいっぱいいるからね。男性ばっかりですけど。すごいですお兄様方がなんかね男性は味方なね本当こっち見てくれよ。さあということで今日はメッセージテーマが理想的なチョコの渡し方、もらい方なんですけど、メッセージを読んでいきましょうか。どうぞ。はい、じゃあ私行きます、はいラジオネーム中地さんからいただきました。ありがとうございます理想的なもらい方を想像したことはないのですが、過去にお兄ちゃんの同級生の女子からお兄ちゃんにこれ渡して弟くんもあげるわと全然嬉しくないもらい方をしましたこれあるあるですよね。あるあるかもしれない。うちも弟2人いるんですけど、
お兄ちゃんの方いっぱいもらってて、あ、弟くんもって言ってっていうパターンですね。同じパターンでした。いやだからそれはね周りから固めようっていうね。あまあそうそうっていう感じやなと思うけるほどね。うん面白いなと思って。はいありがとうございます。す。ちょっと挟みますね、うん理想的なチョコの渡し方ということなんですけれども、うん皆さん今年バレンタインのチョコ渡しました？まあ渡す相手が男子はあれだけど、そう僕は本当に男子はあれだけど、そうそう渡す相手がいません。友チョコとかは？渡してません。いやいやいすごやい力がいるちょっとあ、ちょっと今日皆さんにあれですね。でもチョコじゃなくて私六花亭の大平原っていうね。そうチョコレートではないんですけど、いやいいです皆さんチョコいっぱいもらってるとそう思いまして。飽きちゃうと思ってね。そうです。飽きちゃうのね。いや飽きないですよ僕は。チョコレート大好きです。欲しいらしいどうやら。そうですよ。ちょこっとでいいんでちょっと。チョコとね、チョコなだけにね、チョコチョコなだけにね。おっさん。まあでも今年はですね、はい去年に比べて自分に対してもご褒美チョコというのが増えていまして、金額も高くなってます。去年まで2000円から2500円、5000円が多かったんですけど、はい今年2025年は5000円から1万円のチョコが増えている。コスメやんなんか。だって美味しいですもんね。ね、なんかカカオの高騰もあるみたいなのもね、そうそうちょっとチあるけどョコレートも値段上がってるみたいなのもあって、まあでもね自分の5000円1万円って焼肉ぐらいね。そんな小声ででもね外でものすごいみんなやばいすごいやえち今日男性軍からの支持が高いよ。どう僕はしたの？この男性たちを背負って今喋ってるから代表で来てるから。今日は暑いねなんかそうねですね。ありがとうございます。はいさあメッセージ読んでいきましょうか。お願いします。ラジオネームお母さんからです。はいありがとう。さゆりんひかるちゃん、ちずるさん、やえちさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。今日のメッセージテーマ、理想的なチョコの渡し方ですが、チョコを渡したい相手に真正面から大胆に、はいチョコレートって言って渡す。でも昔即いらないって言われたことがありましたちょっと待ってそんな今ではさゆりんの推し活で、ファントモさんに、はいこれいつもありがとうって言って渡すとすごく喜ばれます。どんな時でも感謝の気持ちは大切ですね。そうですよ。感謝大切。ありがたい。言わないよ普段。言えないよね。ティッシュ配りじゃないんだから。ほんまに。ティッシュも欲しい。そうティッシュも欲しいね。でも親しいから言え恥ずかしかったとか。確かにそう逆の意味でね、ドキドキしちゃってね、ちょっと強気になって言っちゃって。言っちゃった。ちょっと剣道なとこが出たそうそう。学校の時なかったそういうのなんか好きな子から目の前でもらったんだけど周りが恥ずかしくていらないよとか言っちゃう違うのよだから違うのよってどういうことなのだから今日うち理系のクラスで男子しかいなかったのよ。その中に女性がふって入ってきてさわざわざもう目立つやんそれだけで2月14日もう目立つわけよ。うわなんやってまさか誰のとこ行くねみたいな。でまた彼女がさ彼氏のとこに行くわけよ。俺は本当にねもう机の中でこう探し回ったからこうやって引き出しの寂しいな靴箱も何回開けたかほんまに。そういうね体験をねいや本当にね今日緊張してるんですよ。はいどうぞメッセージ読んでください。お願いします。ペンネーム柴さん。お願いします。さゆりんひかるちゃんつるちゃんやいっちこんばんは。こんばんは。さて理想的なチョコの渡し方もらい方ですが、昔学生時代に彼女からもらって今でも忘れない思い出があります。それは喫茶店でバイトしていた彼女が入れてくれたホットココア。あー素敵。その日は一日ホットココアの提供なしとお願いしてもらって僕だけに入れてくれた一日一杯だけのココア一度も忘れたことがありません。すごく嬉しかったです。なんかこれホットココアっていいですね。いいですね。愛情がこもってる。さっきの5000円とか1万円って考えたらちょっと安いね。いやでも愛情こもってるからあとそうなのマシュマロとか入ってたらなおのこと。いやいやちょっと甘いんですよきっとそのココアそう普通のココアよりもは甘いんですよ。もう金じゃないと愛情こもってるからあなんだってお金じゃないよ。お金じゃないよ。ありがとうございますありがとうございます。もう他にありますか？はい、もう一枚あります。ラジオネームたまこさんからいただきました。ありがとうございます。日本では女性からチョコを贈るイベントですが、海外では愛を伝える日です。ただいまって玄関開けたら上着も脱がずに真っ先に一輪のバラとチョコレートの箱を渡され、いつもありがとう大好きって言ってもらえたら最高です。そういうのをしなよ。いややえっちしますよ俺。本
当するんですか？しますすると思います？いやもうみんな笑ってますよ。もう外の方、男性軍は、いや、それはちょっと。やります本当に。一輪の花を添えて、いやもうマイハニーって言って。いやいや、もう絶いや笑っといてあかんからね。絶対にやらない。昔いやなんか昔彼女にはいプレゼント、彼女が仕事をしてて、仕事場の彼女の車にプレゼントをなんかサイドミラーやったっけにかけてたんですって。彼女気づかんとそのまま車を運転して帰ったって。最後まで気づかず家に持ってまた帰った。乗るところじゃなくて反対側の方のミラーそれ気かけてづかへんって。いいよ、もうちょっとなんとか。いやちょっとせっかくバレないようにっていうのがちょっとバカなことしてもうたったなと思って。シャイボーイだからね。そうそうそうシャイボーイだからね。でもほら、何年か隔ててシャイボーイも大人になるねい。やそうよだからもういろんなバラなんか。なんで小声で言うのか。何でももうちょっとはい。ちなみにやえっちはどんなバレンタインでもらいたいですか？もそうでらいたい。すねやっぱり僕は男子代表。いや外の方々男子代表。やっぱり男の人って急なサプライズがやっぱ嬉しいんですよ。あ、例えばたまたま道歩いとってたまたまこう背中をトントンとされて、で誰かなと思ってって言って、もうこのっていう言葉が僕本当に魔法の言葉だと思うんですよ。それ道探してた人じゃないですか。そうですよ。えちょっとハチ公までどうやってどうやって行行かいいけばいいのかとか。それほんまねに道案内やん。っていろんなパターンありますよいね。ってなんかうんチョコレート。いつもライブ見てますみたいな。そうでなんか笑ってますよ。なんかねって言葉僕大好きなんですよ。ね。だからぜひ男性を狙ってる方はっていう言葉をすごくいいと思います。この後ゲストさん方にん皆さん聞きたい声めちゃくちゃ可愛いんで、いやもうみんなのっていうの聞きたくないいやですか？グランプリしましょう。でも確かにその二文字ってちょっと想像をそうでしょ。ね、そのトーンでって言われるのとって言われるのとやっぱ違うもんね。ときめいてる。いいな。確かにちょっと思ったでそう今ちょっと曇りのちさんで聞きたい。ぜひ声可愛い。ちょっとセリフをご用意してますので後で言ってもらいましょう。チェックしましょうチェックね。もうね早くワクワクしてると思いますので。楽しみやね。ねえさあそれではですね、今夜のピックアップゲスト様の素敵な声とともに、はいゲスト様登場していただきましょう。はい皆さん拍手。さあそれではこの曲でお届けしましょうか。曇りのちさんで晴れる君、どうぞ。色づいてく白い雲は晴れ、ふとこの空は澄んで、これからなんて神様も知らない
のちさんで晴れる君でした。イエーイ。ありがとうさあということで本日はくもりのちさんが来てくださいましたよ。お願いします。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。まずは自己紹介をお願いします。はい、カイです。みりんです。ふるえです。音です。私たち曇りのちです。よろしくお願いしはい決まりましたいいイエーイありがとうございます。フレッシュ感満載やね。ありがとうございます。ねすごいフレッシュだよね。いやほんなっちゃいますよ。デレデレですよ本当に。溶けてないでください。さあということで、この4人のメンバーくもりのちさんが今日は来てくださったんですけれども、例えばですね皆さんに聞いてるのが今どんな活動をしてるのかっていうのを聞いていきたいんですけど、誰か言ってくれる人いますか？はい、そしたら曇りのちのリーダーカイちゃんからちょっと活動のお話をします。はい、私たち曇りのち昨年の11月24日に姫木さんもご出演されておりますプリンセス天功さんのアイドルキングさんというねイベントでデビューさせていただきまして、おめでとう。ありがとうございます。ありがとうございます。そこからのご縁がありまして週3、4回ぐらいかな、そうだね。ライブしながら今週2回 TikTok 配信とかもしながらですね、だんだんいろんな活動の幅を広げております。でファーストシングルの MV が、昨年デビューと同じぐらいに出たんですけれども、年明け前に10万再生をはい。超えまして、ありがとうございます。はい、ありがたいことにね、なんでね、たくさん見てください。そう今見てかくださいねかったね、晴れる君の MV そうですそうです。なんですけど、今かかってた曲ですね。はいありがとうございます。はいこれはどんなミュージックビデオになってるんですか？これはもうね、曇りのちのコンセプトが一応学生時代ではあるんですけれども、もうザ学生時代ではなくて大人の方が思い出した時の記憶の中の学生時代がコンセプトなんですよね。そうね。なのでちょっと淡い感じに仕上がってるけどはつらつなイメージがあるけど、そのなんか陰と陽の切り替わりが結構見える MV になってますね。そうだよね。そうだよそうだよねどなたに聞いてますそういうことですね。そうだよね。いやでも正直言ってもいいですか？はい私がそのプリンセス天功さんのアイドルキングという番組やってるんですけど、一番最初に挨拶をしに来てくれたのがこのくもりのちさんなんですよ。数多くのアイドルがいる中で一番最初にアイドルらしくも礼儀正しくって、その後2、3チームぐらいありましたけど、あんまり挨拶するのないですね、アイドルさん的に。もうね、逆にそのお時間をね作っていただいて、なかなか言わないですよ。お時間を作っていただいて。言ったことある？いやそんな言わないことで。はい本当に礼儀正しくて、だからこそ皆さんすごくファンがつくんだと思うんですよね。皆さん応援しますよね。そうなんですか？もう静かにもう静かにもううなずいてくれない。あれ？難しいのかしら。みんな恥ずかしがり屋なんですよね。ちょっと恥ずかしいね。後で覚えといてね。あとで何があるんだろう。後で分かってるよ。分かってるよね。そう分かってるよね。ありがとう。で皆さんねメッセージが届いているのでメッセージどうぞくもりのちさん宛てに。じゃあ僕から言わせていただいていいですか？はい。これはラジオネームアキトンさんからいただいております。ありがとうございます。くもりのちの音ちゃんからライブ終わった後の物販会場でいつも面白いコメントありがとう。これ本命だから他の人には秘密だよ。で音ちゃんが投げキスしてもらいたいです。要望ですかね。要望。音ちゃんどうですか？どうですか？投げキスいいんですか？嫌です。終わりました。終わりました。以上です。もう振られたということで。以上でした。早かった。嫌だね。嫌だった。早かったね。こういうところも可愛いから、おとちゃん。そうね。そう可愛らしい声で嫌ですって逆に言われたいですもん。可愛い声で言われたい。言われたい。それもご褒美。言われたい。ちなみにさっきバレンタインの話題になったんですけど、例えばですよ、目の前に好きな人がいるとして、てんてんのセリフをもしよかったら言ってもらえますか？聞きたい。聞きたい人。よろしくお願いします。これだけは元気になった。よかった。おかしいな。
まずはかいさん、あちらのカメラに向かっててんてんてん、なんでもいいよ。例えば好きですとか、はいあとはいつも見てますとか、なんでもいいです。てんてんてん、お願いします。ずっと好きだったんだけど。無料で見ていいんですかこれ。いやちょっと待って、今のはちょっと待って、いいですか。誰か話し出したぞ。おいちょっと待ってもうみんな似て今いい番組でしょ。ほんとこんなキャラじゃないんですよ。心拍数がいやちょっと待っいやじゃないでて、すかこれ。ドキドキドキ。大変だこれ。上手よね今の。すぎて大変だこれ。じゃあ3人まだいるからね。大丈夫か。次はおとさん頑張れ行ってみようか。おとたん。おとたん、あちらのカメラに向かって行ってみよう。てんてんてん、どうぞ。めっちゃ好き。これからも一緒にいようね。一緒にいたい。もうトゥギャザそう嘘つけ嘘つけ。よかったよかったますよ。ー。増えてるぞ。いいねいいねいいね。ありがとう。さあ、そしてみりんさん、みりんさん、ちょっと行ってみましょうか。てんてんてん、てんてんてん、行ってみよう。君だけ特別だよ。特別。やっちゃってるよおい。どうしよう。いやみんなテレビすっごい。全員リアクションだから。マスク越しでもわかりますよ。マスク越しでも。ガラス越しからリアクション。恥ずかしいね。やばいねこれ。森のちこんなことしない。あとやっぱさ最初はさ選び放題だけどさ、もう言葉がなくなってきちゃう。確かに。これはちょっとね。これはじゃあ古江さんごめんね、最後になっちゃったよ。頼むよ。てんてんてん、さあ行ってみよう。これチョコ。ちなみに義理じゃないから。おいやったよおい。やったぞおい。やったなおい。ちょっと待ってこれあかんよこの企画。ね、やれどう。いや想像みんな妄想癖ですか。いやいいわ、もうすごい。いやすごいね。すごい汗。皆さんどうだったでしょうか。いやこれは本当ね。いややばいね。もうこの番組だからこそね、バレンタイン企画です。もう大喜び。大丈夫？誰か倒れてない？大丈夫？大丈夫かな、鼻血出してないかな、大丈夫。倒れてない？大丈夫かな？それではですね、こんな4名の可愛らしいくもりのちさんが素敵な歌をねプレゼントしてくれます。どうぞ。くもりのちさんで青空と天気雨。どうぞ。窓を眺め
曇りのちさんで青空と天気雨でした。イエーイ。ありがとうございます。この時間にすごくなんか手作りで応援のね、うちは嬉しいですよね。ありがとう。また見せてくれよと。みりんたんのありがとうね。みりんたん推しのうちすごいはあれすごい。可愛い。好きでおめでとうって書いてますね。まだ3ヶ月ですもんね。昨日でちょうど3ヶ月。ぜひ3周年もって書いてますね。 30周年って書いてください。確かに30周年ゼロたら30周年どうなってるのかな。どうなってる、来てくれるかな。頑張っていこう。さあ、ということで続いては懐かしのプリンアラモードコーナー。このコーナーでは昭和の時代だったからこそ夢いっぱいあふれるお菓子や今でも流行しているヒット商品などなどを一緒に振り返り、あらっと皆さんご一緒にせーの、あらっと、はい、ときめいとありがとうときめいてもらいたいコーナーです。今日のピックアップ商品はこちら。本当ね。 40周年目指してね。負けてられない。いちごじゃん。頑張っていこう。そう、いちごじゃないですか。そうです。さあ、そうなんですよ。さあ、ということでまずはこの CM をご覧ください。どうぞ。ねえ、あのコアラも中にチョコレートが入っているのかな。だったらいいね。美味しくって人気のコアラのマーチ、可愛くって人気の普通のコアラ。だってコアラのマーチ。そうなんです。はい、100円だったということで、その当時の CM を昭和の初期の CM を流させていただきました。さあ、ということでみんな大好きロッテのコアラのマーチ。ありがとう。今日は、3つ質問がございます。質問じゃないや、クイズがございますので間違えました。すいません。それではですね、皆さんホワイトボードにちょっと書いていただきたいと思います。はい、まずはいくよ。プリンアラモードクイズその1。はい、こちらです。こちらを見てくださいね。さあ、皆さんが大好きなコアラのマーチ、これは約何個入りでしょうか。シンキングタイムスタート。A が約25個、 B が約30個、 C が約35個。さあ、皆さんいつもねコアラのマーチ食べると思うんですけど、この中の一つ、何個入りなんでしょうか。ぜひ考えてみてくださいね。このコアラのマーチなんですが、日本のロッテが1984年3月より発売しているチョコレート菓子なんです。今食べてる方もいるかもしれないですね。さあ、それでは5、4、3、2、1、オープン。一緒だ。はい、2人とも A、あとですね、クロス FM の渋谷クロス FM の方も、はい、江崎社長もガンガン書いてます。ありがとうございます。さあ、それでは答えはこちら。約30。ちょっと外の方が1名だ。こんなにいっぱいいて。そうなんです。約30個入ってるんですよ。そう、意外でしょ。結構皆さんね、知らないうちに食べてるんですけど、30個は入っていますので、ぜひ召し上がってくださいね。ちなみに、質問は3個、質問じゃないね、クイズは3もありますが、多く当てた A と B のチームにどちらかに差し上げますから、1人1個ずつ頑張ります。頑張っていきましょう。頑張りますよ。さあ、それではクイズ2問目いってもいいかな。いいと思う。バラバラだ。バラバラだっちか。統一しなかったね。はい、それではアラモードクイズその2。コアラのマーチの箱はなぜ六角形なのかお答えください。これは早押しクイズです。どうぞ。分かった人挙手でお願いします。さあ、このコアラのマーチなんですけれども、このような六角形なんですよね。なんでこの形になってるのか考えたことある方いるかな。ぜひお答えください。さあ、はい、ひかるちゃん。はい、コアラがくっついてる木をイメージして六角形。なんでそんなまともなこと言うの。すごい。ひかるちゃん、最初から答えちゃダメだって。ほら、じゃあここから第2問いきますね。ちょっとこれ過去2問ですけど、今答えなんて言いましたっけ。そのコアラのついてる木をイメージした
六角形。そう木。さあコアラちゃんが大好きな木というのは一体何でしょうか。はいどうぞカイさん。ユーカリの木。正解だよね。見たよね最近。何も見てない。幻です。幻が多分さっき。あれだ。よく知ってた。もう一回もう一回しなさい。おめでとう。こういうこともあるんです。はい、さあそれでは答えはこちらなんです。はい、ユーカリの木をイメージしてこのような六角形になってるそうなんです。よくわかりましたね。本当ね。いや勉強しててよかったね。勉強してきてよかった。さあ皆さんこのこれどうぞ当たったまで。ありがとうございます。このコアラのマーチなんですけども、このコアラちゃんには実は名前があるのを知ってますか？さあそれではこちらのパネル用意しました。まず名前のネーミングなんですけれども、これはコアラのマーチくん、まあ皆さん知ってるかもしれません。あと女の子はコアラのワルツちゃん。かわいい。そしてコアラのミレドちゃんとコアラのドレミちゃん、ドレミくんというのがいるそうです。知らなかったでしょ？さあということでクイズアラモードクイズその3言ってもいいかな？いいかありがとう。さあそれでは質問はこちらです。はい、アラモードクイズその3、コアラのマーチくん通称マーチくんの将来の夢お書きください。シンキングタイムスタート。将来の夢。さあこのコアラのマーチくんなんですけれども、実はですね結構キャラクターがしっかりしてるんです。一応コアラのマーチについてお話ししますと、コアラが日本に来る、コアラをキャラクターにしたスナック菓子を作ろうということで1984年に作られたこのコアラのマーチ。お菓子らしい楽しさを演出するにはどうしたらよいのかというのを提案したときに、コアラにマーチングバンドを組ませて愉快で活動的な雰囲気を出すことになったということで、コアラのマーチが商品名になったそうです。さあ、今ですねこのコアラのマーチが眉間にシワを寄せる眉毛コアラを見ると幸せになるなんていうこともあるそうですよ。ぜひコアラのマーチ食べてみてはいかがでしょうか。さあそれではコアラのマーチくん将来の夢5、4、3、2、1オープン。さあそれではなんか似てるな。ちょっと待って、いやどうぞひかるちゃんどうぞ。メジャーデビュー。はい。そしてはいアイドルね。そして渋谷クロス FM 社長は松エクという松エクね、可愛いからね松エクするとね。そしてスタッフの方パイロット。男の子の夢でパイロットあるかもしれない。さあ外の男性団は世界制覇。そうね、何を企んでるんや。さあこの中で答えは増毛じゃない、増毛はいい、増毛はいらないです。増量や。さあそれでは答えはこちら。木のお医者さん。かわいい。かわいい。そうなんです。お医者さん。みんな知らなかったでしょ。で一応ですねこのコアラのマーチくんのキャラクターでこんなピックアップをしてあります。このねキャラクターなんですけども結構しっかりしていて、人間にすると9歳ぐらいだそうです。はい、散歩趣味、はい、雲の観察なんかもあるので、曇りのちさんもね空なんかも見上げてくれてるんじゃないかななんて思います。はい、好きな言葉はのほほんです。かわいいね。はい、ということで、はい、今日はコアラ2人しか渡すことができませんでした。でも後で食べようね。みんなで食べよう。みんなで。はい、以上コアラのマーチご紹介しました。イエーイ。はい、さあそれではですねメッセージ何かありましたらお願いします。いいですか？はい、ラジオネームしんいちろうさんからです。ありがとう。曇りのち3、私服が皆さん個性的で素敵ですね。50代のおじさんですが、曇りのちさんの楽曲にドハマりして毎日聴いています。これからのご活躍を期待しています。嬉しい。なんよね。ありがとうね。本当に思うのが推し活をしてる人ってすごい元気ですよね。だってこんな寒いのに約1時間外でいるんですよ。すごいですよね。
でもだからこそなんか元気いっぱいでもう30年頑張って応援していただきたいと思いますそうね。ね。まずはあれですよね、ミュージックビデオを見てもらいたいですよね。そうですね。ね。さあということであっという間の時間なんですけれども早かったね。あっという間でした。ありがとう。ね。でメッセージごめんね、メッセージちょっと読みます。横田米吉さん、今日のテーマ理想的なチョコ、モテるわけではないのでチョコをくれたら普通にもらっちゃいます。ありがとうって言ってっていうことです。ありがとうございます。はい、メッセージ他ないかな。大丈夫かな。じゃあ、皆さんにメッセージね、今週の小アラ賞を発表していただきましょう。それでは今週の小アラ賞お願いします。今週の小アラ賞は芝さんでーす。芝おめでとうございます。芝さんありがとうございます。プレゼントを差し上げますので待っててくださいね。さあということで、もうあっという間のお時間になりました。感想を、今日の番組の感想をお願いします。はい、じゃあ私からすごく姫木さんの番組ということで緊張してたんですけれども、めちゃめちゃ楽しくてですね、普段可愛いこと言わないので曇りのちはちょっと新しい一面が見れたのかなと思います。ぜひ MV たくさん見てください。イエーイ、お願いします。何人の方が倒れたのか。倒れたね、倒れたね。はい、お父さん。ごめんなさい、ごめんなさい。どうぞ。ごめん。はい、初めてアイドル的なことをさせていただいたのでめっちゃ緊張しちゃって恥ずかしかったんですけど、これからも皆さんと一緒に、アイドル生活楽しめるようにしたいので一緒にいましょう。よろしくお願いします。いいね。レッツトゥギャザーね。素敵素敵。はい、本日ありがとうございました。とても楽しかったです。そう、せっかく可愛いセリフもね言わせていただいたのに、ちょっと今日はもうちょっと可愛い格好すればよかったなってちょっと思っちゃったんですけど。よかったよ。もういやよかった。大丈夫ですか。よかった本当に。ありがとうございます。ギリチョコじゃないんだからって言ってよかった。そうです。ギリチョコじゃないです。言えてへんやん。震えてた、声が震えてた。さすがだね、さすがだね。さあそしてみりんさん。はい、みりんです。今日本当すごいありがとうございました。すごい楽しくて、ちょっと心残りはちょっとコアラのマーチ当たらなくて、あげるよ。いやいいんだよ、食べなよ。ありがとうね。いいんだよ。見てください、この美しさ。ちなみにですね、それこそですね、曇りなちさんのマネージャーさん、外で温かく厳しい顔して見てらっしゃいますけど、先ほどねちょっと聞きました。マネージャーさんから見た曇りなちさんのメンバーの長所、良いところ、短所聞いてきましたよ。ね、ちょっとドキドキして聞いててください。マネージャーさんから長所は純粋でまっすぐなところ。そして短所、例えば直してもらいたいところとか、それは純粋でまっすぐすぎるところなんだそうです。逃げるなー。素敵なマネージャーさん、ありがとうございます。でも本当に純粋さって本当に皆さんのいろんな方々の心を打つので、ずっとそのまま30年間純粋でいてください。お願いします。ありがとうございます。はい、ということなんですけど、もうね時間も時間なので、何か一言応援してくださってる方に一人一人言ってもらおうかな。はい、まだまだね3ヶ月曇りのち始まったばかりですので、これから長い素敵な道を一緒に歩いていきましょう。よろしくお願いします。お願いします。頑張るよ。どうぞ。じゃん。私たちの力で皆さんをもっと大きい舞台に連れていけるように頑張るので、一緒に頑張りましょう。お願いします。はい、そして皆さんあっての私たち曇りのちですので、まだまだこれから一緒に走っていきましょう。よろしくお願いします。イエーイ、さすが。そしてはい、いつもみんなありがとうございます。ちなみに、もうすぐ MV が新しいのが出ますので、ぜひそちらも見てください。よろしくお願いします。泣きながら撮ったんだから。
はい、ぜひ皆さん見てくださいね。約束ですよ。さあ、ということで次回は3月25日22時からの生放送、ゲストには歌手の結城和明さんが初登場となっております。あっという間でまだまだやりたいね。まだまだ一緒にお話ししたい。早かったですね。まだまだあの選手権もう一回やりたいな。じゃあまた来た時にはぜひ可愛いセリフをお願いします。お願いします。お願いします。ありがとうございます。素敵な純粋でとっても礼儀正しいくもりのつさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、それでは合言葉言ってきましょうか。あっちに向かって合言葉は昭和アラモード言ってみるよ。せーの、昭和アラモード。バイバーイ。くもりのつさん。